皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ情勢関連のニュースを取り扱っていきます。冒頭まず最初に紹介する映像はウクライナの戦場から入ってきた映像です。こちらの映像ではロシアとアメリカの旗が並んで掲げられています。映像に映っているのはロシア軍の装甲車両。ただし、ロシア軍がウクライナ軍から鹵獲した装甲車両です。もともとこの車両はアメリカからウクライナへと供与された装甲車両で、戦闘の最中にロシア軍に奪われてしまったものです。そういった出所といったものもあるのですが、現在ロシアにしてみると、アメリカが味方になってくれているという思いがあるのかもしれません。米ロ首脳会談が行われた後、トランプ大統領はロシアに対して制裁は行わない。二次制裁も行わない。ウクライナに対して軍事支援は行わない。その上で、ウクライナに対しては領土を放棄し、ロシアへと譲渡せよと外交圧力を強めているところです。続いては、ロシア軍によるウクライナに対する遠距離攻撃。北部ハルキウの町の住宅街に対してロシア軍が攻撃を行いました。用いられた兵器はロシア軍の大型ドローンシャヘドと見られています。このロシア軍による攻撃によって住宅に住んでいた家族らが死傷、赤ん坊を含めて7人が亡くなられたとのことです。このような一般市民に対する攻撃は連続的に行われています。一方で、ウクライナ軍も遠距離攻撃用の兵器の自国開発を進めています。これまでウクライナ軍は遠距離攻撃としては小型飛行機型のドローンを用いてきました。射程距離は 1000km 以上あったのですが、速度が遅く、また積み込むことのできる弾薬量もそれほど大きなものではありませんでした。今回開発そして生産に入ったのは巡航ミサイルフラミンゴと呼ばれるものです。射程距離は 3000km、弾頭の火薬重量は 1000kg まで搭載できるとのことです。ただ、戦争の真っ最中の中で急いで作られたものであるがために、性能としてはそれほど高くないと現在のところは分析されています。しかし、荒削りであろうとも、こうした兵器の場合であれば、とにかく目標地点までたどり着いてくれれば役目を果たしてくれます。幸いにもロシア軍側では防空体制が固められているのはプーチン大統領の居住地の周辺ばかりであり、モスクワから離れた戦略目標に対してはまだまだ攻撃が通用します。ロシアがウクライナに対して攻撃を行うときには一般市民に対する攻撃を連続的に行っていきます。これは明確な戦争犯罪ですが、戦争犯罪を繰り返すことによって報道されることもなくなってしまいました。あまりにも日常的にそのような行為が行われると、もはやニュースとしても成り立たなくなってしまうからです。また、一般市民を殺害し続けることによって、こうした攻撃を防げないゼレンスキー政権に対する不満を高めようというロシア側の狙いでしょう。一方でウクライナ側が行っているロシアに対する遠距離攻撃は戦略目標に対して攻撃を行っています。ロシアの軍事経済を支えている石油生成や石油の貯蔵タンク、軍需工場や軍事施設などに対する攻撃です。一つ一つの攻撃では当然のように戦争の流れそのものを変えることはできません。しかしそうした攻撃を積み重ねることがロシアの力を徐々に急いでいくこととなります。例えば石油生成施設に対する攻撃を繰り返し行うことによって分かりやすい変化もあります。ロシアのガソリン価格は3つの主要製油所の閉鎖を受けて史上最高値に急騰した。ロシアでは石油生成所へのドローン攻撃が相次ぎ、少なくとも3カ所の生産が完全に停止した。これを受け、ガソリンの卸売価格が記録的な高騰を続けている。年初来では92ガソリンが 38%、95ガソリンが49% も急騰している。この92、95というのはおそらくは億単価を表しているものだと見られます。レギュラーガソリンといわゆる廃屋の分類だと見られるもので、それぞれガソリンが 38%、廃屋が 49% 急騰しているようです。8月2日以降、モスクワ地域などに燃料を供給しているロスネフチ最大のリャザン製油所は処理能力の半分を停止している。シズラン製油所、スラビャンスク製油所、アフプスキー製油所もドローン攻撃の対象となった。ロシアの少なくとも2つの地域でガソリン不足が発生しているため、ガソリンスタンドでの燃料販売はすでにクーポンを利用する企業団体向けに限られている。クリミア半島ではほとんどのガソリンスタンドから95ガソリンが姿を消し、まだ販売されているスタンドでも主にクーポンを利用した販売となっている。ロシアでは石油が取れます。その石油が取れる国でガソリンがどんどんと値上がりしていくというのは
明らかに異常なことが起こっている証拠です。この原因となっているのは、ウクライナ軍による攻撃が立て続けに行われることによって、供給量が減って、需要を明らかに満たすことができていない証拠です。一方、戦場における現実といったものも数値で現れています。ロシア軍は戦争の直近1000日間で、ウクライナの 1% 未満しか占領していない。オシントプロジェクトディープステートの算出によると、戦争の過去1012日間で、ロシア軍はウクライナの5842平方キロメートルを占領した。これはウクライナ領土の 0.97% に相当する。アナリストらは2022年11月12日までに 108,651 平方キロメートルが占領され、2025年8月17日までにはこの数字が 114,493 平方キロメートルに増加すると明らかにした。ディープステートによると、ロシア軍は侵攻の最初の数日間に最大の成功を収めたが、その後、ウクライナ軍はハルキウとヘルソン地域で重要な領土を奪還することができた。それ以来、ロシア軍は進撃を続けたものの、大きな進展はなかったとアナリストらは強調した。基本的に現在、ロシア軍の占領している地域の大部分は、2022年における本格的な侵攻が行われたまさにその初期に一気に拡大された領域といったものがほとんどです。ロシア軍による攻撃は続き、徐々にその占領地域は拡大しているものの、そのペースは非常に緩やかなものだと言えます。しかも、ここ最近における攻勢では、ロシア軍の死傷者数は高い水準にあります。5月1日から7月9日までの期間だけで約3万1000人のロシア兵が戦場で命を落としたエコノミスト誌の計算によると、ロシア軍は昨年平均 0.038 平方キロメートルの前進のために兵士1人の命を犠牲にした計算だ。このまま戦闘が継続するとしても、東部ルハンスク州、ドネツク州、南部ザポリージャ州、ヘルソン州、各州の行政境界線に到達するのは2029年2月までとなるだろう。そして、ウクライナ全土を制圧するには、さらに89年間の戦闘が必要となる。この計算はエコノミスト誌によるものですが、同様にして戦争研究所でも似たような試算を出していました。戦争研究所の場合だと、ドネツク州単体で見た場合においても、ロシア軍がドネツク州を完全に制圧するには、4年近い年月と100万人近くの死傷者数が必要となると試算していました。さて、現在、米ロ首脳会談後においては、トランプ大統領が積極的にウクライナに対して圧力をかけて、領土を手放すことによって停戦ができるんだ、和平協定が結べるんだといったような説得を行うような時代になっています。しかし、ロシアは、国家間の約束を結んだとしても、その約束を破る国であるし、また戦争犯罪についても今だけが特殊なのではなく、昔から戦争犯罪を繰り返してきた国であるといったことも忘れてはなりません。それはもはやソ連時代から続く一つの悪い伝統とも言えます。朝日新聞より、ロシアがシュムシュ島に戦勝記念施設、日本降伏後の攻撃を正当化。第二次世界大戦で日本が降伏した後、奇襲した旧ソ連軍と日本軍が激しく戦った千島列島のシュムシュ島で、ロシアが戦勝記念施設の開設式典を開いた。プーチン大統領は、第二次世界大戦の命運を決する最後の戦いの一つだったとのメッセージを寄せ、攻撃を正当化した。第二次世界大戦末期の1945年8月8日、旧ソ連は日ソ中立条約を一方的に破棄して日本に宣戦布告。日本が無条件降伏した後の同月18日にシュムシュ島への攻撃を始め、3日後に日本軍が降伏した。新しい施設には慰霊碑のほか、島に残された戦車などを展示。式典では当時の戦闘の再現劇も行われた。プーチン氏側近の大統領府第一副長官も駆けつけ、プーチン大統領の挨拶を代読。我が軍の迅速な行動が日本の降伏を避けられないものにし、中国や朝鮮、東南アジア諸国の人民を絶滅や服従から救う重要な役割を果たしたとし、歴史の継承と若者への愛国教育に役立つと強調した。プーチン政権は第二次世界大戦での対ナチスドイツへの勝利をロシアが継承したソ連の歴史的な功績とする。
ウクライナ侵攻では、ウクライナのゼレンスキー政権をネオナチと根拠もなく非難。侵攻第二次大戦の偉業と重ね合わせるため、対ドイツ戦勝80年となる今年は、各地で第二次大戦関連のイベントを開いている。日本が降伏を受け入れた後においても、ソ連軍が日本領へ進軍し、各地で戦闘が発生しました。千島列島や北方領土、樺太など、これら地域での戦いにおいては一般市民も殺害されました。大陸においては満州や朝鮮半島地域におけるソ連軍の攻撃により、むごたらしい最後を遂げる人々も大量に発生しました。投降した兵士たちが強制労働などに投入され、現代においてもロシアは北方領土を戦争の成果物として自分たちが得たものであり、日本の返還要求には一切応えない姿勢を未だに続けています。ソ連と同様にロシアにおいても国家間の約束は守らないし、戦争犯罪は繰り返すし、その性質そのものについては悪いものをそのまま引き継いでいると言っても過言ではないでしょう。最後に第二次世界大戦関連でこのような記事が流れていました。日本は第二次世界大戦でどこに負けた？日本の子供のほとんどが中国と回答せず、中国メディアの環球時報は日本の子供に日本は第二次世界大戦でどこの国に負けたと質問したところ、多くがアメリカと回答し、なんと中国を挙げる人はほとんどいなかったと驚きをもって報じた。日本の子供が第二次世界大戦でアメリカに負けたと認識しているということについて、中国のネットユーザーからは、これは確かにそう、本当のこと、その返答に何か問題でもあるの？日本は確かにアメリカに負けた。我々中国に負けていないことは確か。これは人類の共通認識ではといった声が相次いだ。一方で、日本は第二次世界大戦においてアメリカ、中国、イギリス、ソ連などの連合国に降伏した。1945年9月9日、中国派遣軍総司令官の岡村康次が南京で降伏文書に署名し、中国に正式に降伏したと主張する声もある。中国メディアの環球時報にしてみれば、日本が敗北したのは中国と戦ったからだというような声を上げたかったのでしょう。しかし、そもそも中国大陸で戦った日本軍にしてみると、主に戦った相手は中国共産党ではなく中国の国民党蒋介石率いる軍隊でした。当時においては各地に軍閥が様々あったことから国民党だけというわけではありません。その頃すでに中国共産党も各地でゲリラ活動を行っていたのも確かです。しかしどのみち中国戦線だけの動きでは日本は連合国に降伏することもなかったでしょう。歴史に詳しくない人であっても今の国際情勢といったものがちょっと悪い意味で昔起こった出来事を繰り返しているように感じている人はいるんじゃないかなと思います。例えば現在トランプ大統領が行っているウクライナに対する政策というものはあたかも第二次世界大戦当時におけるイギリスのチェンバレン首相の行動と重なって見えることがあります。チェンバレン首相は当時ナチスドイツが軍事的な野心を持っていることに対してある程度の要求を受け入れることによってヒトラーの野心はそれで静まり、ヨーロッパの平和が保たれるだろうと考えていました。そのためヒトラーのある程度の行動を容認してしまったのです。このチェンバレン首相の行動は完全に間違いであったということが現在は確定しています。なぜならば、イギリスがそのようにしてヒトラーをある程度容認することによって、その後ナチスドイツによるヨーロッパ各国に対する侵略がどんどんと拡大していったからです。また、日本の歴史を紐解けば、守りの固い地域を攻め落とすに実際に戦うのではなく、計りごとを持って攻め落としたという例もあります。それが、豊臣家を滅ぼそうとする徳川軍との戦い、大阪冬の陣と重なる部分があります。当時の大阪城は非常に強固な城であり、大阪冬の陣においては攻め落とすことができませんでした。しかし徳川、豊臣間における講和によって一時休戦が成立し、そのどさくさ紛れに大阪城の主要な堀を一気に生み立ててしまうといったことが行われました。これによって大阪城の防御力は大幅に低下し、次の大阪夏の陣においては豊臣方は滅ぼされてしまいます。現在のプーチン大統領のドネツク州からウクライナ軍が撤退し、この領土を引き渡せと言っている話に関してもちょっとこれに被る部分があります。東部戦線におけるこの地域は2022年のその前の段階からロシア軍の攻撃を受けていた地帯であり、そのためウクライナ側の陣地構築なども
非常に盛んに行われていた場所です。だからこそ、各国のシンクタンクなどは、この地域における戦闘はまだまだこれからも何年もかかるだろうし、その攻略には何十万人単位でのロシア軍の死傷者は避けられないだろうと見ています。だからこそプーチン大統領はこの場所をよこせと言っているわけです。しかもそれを戦闘ではなく外交上の取引によって無血占領することが要望として出されているわけです。そうした意味では、現在トランプ大統領が積極的にウクライナに対して圧力をかけ、プーチン大統領の要望を叶えようとしている姿というのは、現在進行形で第2のチェンバレン首相になろうとしているようにも見えますし、またそれによって次の戦いへの付箋が貼られるような事態になるように私には見えます。皆さんはどのように思われるでしょうか。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。そして動画を見終わったら評価ボタンのクリックと、あと感想コメントよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。